競輪場の駐車場に用意されたのは全長およそ1キロの施設コース。1チーム4人で3時間を自転車で走り続ける耐久レースが行われました。今日の青森市はエントリーした25チームのうち違う違う。はい。カーブでスリップしたり、凸凹の路面にタイヤを取られたりと、レースは大混戦。雪の中でのレースは今年が初めての開催です。強い雪が降りしきる中、こまめに交代しながら20チームが3時間を走り切りました。あそこにうちのテントがある。